ヤマメさんが出ました。ブラウントラウトカラーでヤマメ、小さいですけどね、こんな感じです。ロットはよいしょ、こんな感じですね。ノースカントリーさんのバンブカーティスクリーク仕様、ありがとうございました。